皆さんこんにちは。Speak Japanese Naturally のポッドキャストへようこそ。このチャンネルでは日本語や日本文化について紹介します。私はふみです。よろしくお願いします。今日のテーマは、日本の田舎についてです。日本の田舎に住むってどんな感じなのか、いいところ、悪いところなどについてお話ししたいと思います。このテーマについて話そうって思った理由は、私先日、とてもおしゃれな靴を買ったんですね。新宿で。新宿は大都会ですね。素敵な靴でした。多分これぐらい3.5センチぐらいのヒールのある、サンダルなんですね。で、そのおしゃれなサンダルを買って、ここ山梨県です。山梨県の甲府市にある自宅に帰ってきて、次の日ですね、早速履こうって思ったんです。で、履いて、さあ買い物行こう。買い物なんですけどね、ちょっと出かけようと思って、家の前の、玄関ポーチ、玄関の前がちょっとだけこれぐらい、10センチ、5センチぐらい高くなってるんですけど、硬くなってます。石かな。で、そこから土に降りたんですね。で、土に降りた途端に、そのヒールの部分がズボって土に入ったんですよ。で、ちょっとね、雨が降ったばっかりだったんですね。だから地面が柔らかかったんです。なので、ちょうど柔らかいとこを歩くたびにズボってこのヒールが入っちゃったんですね。で、土の部分を抜けて、硬いコンクリかアスファルトか、その上に行った時には、ちょっとそのヒールの部分に土がついて汚れてました。やっぱりね、ああいう靴はズボって入らない、舗装された、道でしか使えない靴だったんですね。それもガタガタしていないような、綺麗に舗装されたところでしか履けない、靴だったんです。その時に、今度田舎に住むっていうことについて話そうって思ったんですね。田舎ってどんなところなのっていう話を、しようと思いました。はい。でですね、じゃあ、まずですね、田舎の特徴なんですけど、本当に一番これが大きいなと思うのは、車がないと生きていけないっていうところです。車が生活必需品です。必需品っていうのは必ず必要なものっていう意味ですね。車がないとどこにも行けないんです。頑張って自転車だけで生活している知り合いもしています。その人は東京から引っ越してきた人です。で、東京に住んでいると、車はいらないんです。なぜならば、地下鉄をはじめ電車がもう何本も走ってるし、バスも走ってるから、どこか行きたいところがあれば、電車を乗り継ぐ。またはバスと電車を乗り継げば、どこにでも行けるんです。便利なんです。でも、田舎は電車もバスもないんですね。もちろん電車は走ってるんですけど、その電車は、例えば東京に行くためのものです。で、さっきここ山梨県の甲府市って言ったんですけど、甲府から新宿までは電車で1時間半、特急で。で、東京駅までも特急で1時間45分とかで行きます。だからそっちは行きやすいんですね。駅まで行っちゃえば東京には行きやすい。ただ、じゃあ山梨県内のちょっと離れたところにあるお寺に行こうと思ったとします。そうすると、じゃあ一回甲府駅まで行って、そっからそのお寺の近くの駅まで行って、で、お寺の近くと言っても近くないんですよね。歩くと多分1時間2時間かかっちゃいそうとか。じゃあバスがあるかっていうと、あるかもしれないし、ないかもしれない。で、ただ車があれば、例えば45分とかでヒュッて行っちゃうところでも、そういうバスとか電車を使おうってなると、
何時間かかるかなって感じになってしまうんですね。あと、車がないと子供を習い事に連れて行けないっていうのもあります。例えば、うちの息子のサッカーチームは、いろんな場所で練習してたんですけど、遠い時でうちから車で45分のところでした。だから自転車で行くとなると、自転車で行かせたことはないです。45分。車で45分だから、自転車でかなりかかると思います。あと道も車がビュンビュン走って怖いので、自転車では行かせたくなかったんですね。で、そうなると、もし車を持ってなかったら、そこのチームには入れなかったと思います。で、あと試合があると、チームがバスを、借りるのかな持ってて、それにみんなを乗せて連れてってくれることがほとんどだったんですけど、山梨県内の場合は、その実際にやる会場まで親が連れて行くことも多かったんです。そうすると、やっぱちょっと遠くなると、本当に車がないと無理でした。で、あと買い物も、例えばスーパーに行くとするときに、うちはまだ一番近いスーパーが歩いて25分とかです。遠いですけど、歩いて行ける距離ですよね。でも、例えばいっぱい買おうと思うと、そんなに自分で持って帰ってこれない。背中に背負ったとしても。やっぱり大きい車に乗っけて持ってきたいなっていうのがありました。で、うちは結構週に1回ぐらい買い物に行くんですけど、そうすると、買い物カゴ2つがもういっぱいになるぐらい買い物をします。だから、車がないと正直無理ですね。で、車がない、もし、じゃあ、自分で車がなく買い物に行くとしたら、多分、週に2回行くことにして、半分の量にするか、週に3回行くかですよね。そうなると、またちょっと大変になるなっていうのがあります。で、もちろんスーパーだけじゃなくて、病院も、やっぱり車がないと行きにくいところばっかりなんですね。なので、みんな車を持っています。基本的には。で、もう子供が働く年齢になると、その職場、オフィスですね。オフィスも車がないといけないんですよね。行けたとしても変に時間がかかる。なので、もう一家に一台じゃなくて、一人一台持っている人が多いです。仕事場に行かなきゃいけない仕事の人はですね。なんか車が必需品っていうのがまず田舎の一番大きいところです。あと、田舎といえば、人間関係が都会より、濃いというかあるかなと思います。例えば、都会のマンションに住んでたら、一応マンションの管理組合はあるかもしれないんですけど、その分譲マンションって言って、買ったマンションだったら、そのつながりはあると思うんですが、賃貸で、借りて住んでいる場合、特にあまり周りの人と関係を持つことが少ないです。私が東京に住んでた時は、借りてたんですけど、もうやっぱり隣に誰が住んでいるか知らなかったです。一回も会ったことがありませんでした。どうもね、時間帯もずれてたみたいなんですけど、そう、結果的に、そりゃ、すれ違ったらこんにちはって言うと思うけど、引っ越してもわざわざ挨拶に行ったりしない感じの場所でした。賃貸だと割とそういうところが多いかなと思います。家族連れが多く住んでるようなところは、挨拶文化もあるかもしれないですけどね。あと、よく地域であるのが、町内会とか自治会って呼ばれるものです。ちょっとね、外国語に翻訳は多分するんでしょうけど、もしかしたらちょっと違うものに翻訳されちゃうかもしれないです。これはその町内会とか自治会、同じものなんですけど、場所によって呼び方が違います。で、何かというと、
その地域に住んでいる人で作る、グループなんですね。多分アメリカでもその分譲で住んでいるところのグループとかあると思うんですけど、ちょっとそれとは違うんです。日本の場合は、その地域に住んでる人なんですよ、本当に。ここの場合、私、賃貸に住んでるんですけど、賃貸だけど、入ってます。で、ただ、マンションとかアパートの人は入ってないんですね。ここの自治体の場合は。微妙に入ってる人たちもいるんですけど、その建物によって違う感じ。学生さんたちは入ってない。家族連れが住むようなマンションの人たちは入ってる人が多いという感じです。で、何かというと、例えばですよ、ゴミをゴミ捨て場に持っていきます。で、そうすると、そのゴミ捨て場を管理する必要があるんですね。捨てちゃいけない日に捨ててあるとか、夜のうちに捨ててカラスがゴミ袋を破いて汚くしたとか、そういうのを片付ける人がいます。で、それは、その地域の人でやってるんです。大体は順番で回ってきます。だから自分の順番の時にそういうことが起きてると、最悪ってなります。でもこの地域は本当にしっかりしてるので、そうなってたことがないんです。みんな夜に出したりしないんですね。でも、やっぱり近くのアパートとかだともう夜出すから、そうやって汚くなってたりすることがよくあります。そう、それでね、例えばそういうゴミもあるし、あと地域のつながりを作るために運動会をしたりします。運動会はスポーツのイベントなんですけど、みんなで集まって、リレーをしたり、あとは、グランドゴルフグランドゴルフってこうゴルフなんですけど、こんなパーンってしっかりやるゴルフじゃなくて、あまりそんなに手を動かしたりしないでできるゴルフです。そういう、お年寄り向けのスポーツですね。そういうのをするとか、その、地域のつながりを作るとか、そのためにある組織なんです。で、ボランティアです。ボランティアっていうか、ちょっと前までは本当に強制的に参加させられるというか、入らないっていうことあんまりなかったですね。でも今はやっぱり入らないとか抜ける人も出てきています。で、うちの地域も特に一人暮らしの男性はこの前、お母さんが亡くなって息子さんが50代の男性だと思うんですけど、その人が抜けたり、あと別の本当に同じような状況でご両親が亡くなった方が50代で一人暮らししてて、その方も自治会辞めますって言って辞めました。だから今は、辞める人も多いですね。ただ、そうは言っても、地域で仲良くしておきたいなという人は、入っています。もういいやっていう、関係を持たなくてもいいやっていう人は辞めます。私としては、やっぱり住みやすいように、地域の人と、ある程度、あんまり深くつながる必要はないんですけど、ある程度つながっておきたいなと思うので、入っています。で、多分そういう自治会とか町内会も、田舎に行けば行くほど、絶対入んなきゃいけないとか、なんかそういうのはあると思います。あとね、田舎の特徴として人が少ないっていうのがあります。私がメインチャンネルでよくその辺の風景、その辺を散歩してる動画を撮ったりするんですけど、何回も来たコメントがあります。それは、なぜ人が一人も映ってないんですかっていうコメントなんです。で、それは人が歩いてないからなんです。私が散歩に行った時に、本当に人にほとんど会わないこともあります。でもこの前久しぶりに散歩に行ったら、武田神社っていう神社があるんですけど、朝武田神社まで行ったら、それは6時半ぐらいだったかな、家を出たのが。そしたら、
結構人に会いました。10人ぐらい。で、それで、今日は人が多いなって思いました。で、ちょっと人が多すぎるなって思いました。あんまり人に会いたくないんです。でも、道路はみんなのものですからね。そう、だからあまり私人がいるところに散歩に行かないから映ってないっていうのもあるんですけど、特に田んぼとかがいっぱい映って山がバーンってあるようなところを歩いてるときは、本当に人が歩いてないです。なので、最近はですね、ちょっと熊が怖いんですよ。前もね、熊の話したんですけど、最近また熊が出ていて、ここでも、放送がよく入ります。熊が目撃されましたって。で、最初は、地域の名前言ってたんですね。何々地区で、目撃されました。目撃っていうのは目で見る。誰かが目で見たってことです。で、あの地域でいましたとか、こっちの地域でいましたとか、そういう地区名を言ってたんです。それが一番最近の放送では、市内で熊が目撃されましたって言ってたんですね。多分、いろんな場所で見られてるから、もうこの地区って特定するのをやめたんだと思うんです。で、もうそれだとこっちとしては困るんですけど、でも、それだけ、結構市内のあちこちで、大体は山なんですけど、ただ甲府って、360度山に囲まれてるんですね。その割には市の中心部とかに熊出てこないので、まだね、そこまでいないんだとは思いますが、出てきてもおかしくないのかなって最近のニュースを見てると思います。昨日も栃木で熊が市内に現れたっていうニュースをやっていたので、なんかもう山に行かなくても熊がいる時代に本当になってきたなっていう気がしています。で、その人が少なくていいことっていうのがあって、どこに行っても並ばないんですね。私が住んでるところは県庁所在地です。県庁っていうのが、県の事務所があるところ、県に関する、県で何か手続きをしなきゃいけない時に行くのが県庁です。だから、その県の一番の中心地に普通は県庁があって、そこを県庁所在地って言います。で、山梨県の県庁所在地は甲府市です。で、県庁所在地には、大体県の重要な、重要な、施設というか重要な建物があります。県庁もそうですけど、あと、例えば県立美術館とか、県立博物館とか、県立図書館とか、そういうのがあるんですね。で、あと、例えば税金の手続きをしたい。で、税務署。税務署は国のものですけど、その税務署も基本は県庁所在地にあります。だから、いろんな手続きをするのに、県庁所在地にいるってすごく便利なんです。すぐ行けるから。で、私もそういういろんな手続きをするときに、本当に車で10分とか、遠くて15分ぐらい、混んでて20分を見ておけば、だいたい大事なところに行けます。で、しかも、そんなに混んでないんですね。1時間とか待ったことないです。だいたい10分。長いと20分ぐらい待つかもしれないけど、基本あんまり待たないでいろんな手続きが済みます。だからちゃんと大事な場所はここにあるんだけど、手続きが簡単にできて、すごくいいなと思っています。そう。で、あと田舎の特徴といえばやっぱ自然が多いですね。で、この辺も本当にちょっと行けば山で、私好きな山があって、400メートルぐらいの山なんです。だから、そんなに死ぬほど大変な思いをしないで、もう登れる山です。で、山登りの格好をしなくても登れる山です。だからそこが好きでよく行ってたんですけど、うちから歩いていくと20分ぐらいなので、20分ぐらいなので、ついうっかり車で行っちゃうんですけど、山の下まで。
車で行って、そこから山登って降りてきて40分。なんですけど、熊がいるから今はその山も行っていません。そう、だから、自然が多くていいんですけど、最近その自然をあまり楽しめていないといえば楽しめていないですね。ただ、私今日の夕方ちょっとだけ山の方に行こうと思っていて、山には登りませんが、みんながというか3人の人から夕方鹿がいるって聞いた場所があるんです。絶対いるとは限らないんですけど、鹿がいたら動画に撮りたいので、ちょっと行ってみようと思っています。そうで、そういう動物もいるんですよ。で、この前びっくりしたのが、うちの前にすごい狭い道があるんです。車の通れない道。そこをイノシシの親子が駆け抜けていったそうなんですね。私のお隣さんによると。確かにこの辺では、イノシシがコンビニに入っちゃって、大変な思いをして捕まえたとか、知り合いの家の庭に、イノシシが入ったとか、結構聞くんです。あと、猿の目撃情報も多いです。なんですけど、まさか自分の家の前をイノシシが走ってったというのは、走っていく可能性があるっていうのは想像してなかったので、わわって思いました。本当に田舎なんだなって。そうそう。で、田舎といえば、うち前、鶏を飼ってたんです。3羽ほど。うちの庭で。で、いくら田舎でも、さすがにこれだけ周りに家があるのに、鶏を飼う人はあんまりいないです。ちょっと私、鶏に興味があったので、ちょっとね、飼ってたんです。今、順番に死んじゃったので、今はいないんですけど。で、鶏を飼ってた時、獣がね、よく来たんですよ。で、狸は来ました。うちの庭に。あと、天っていうのが来ました。天は、皆さんの国にいるのかな？高級な毛皮が取れる動物です。あと、ハクビシンっていう動物も来ました。ハクビシンはね、結構都会にもいるそうなんですけど、本当の大都会にはいませんが、空き家が多いようなところにはハクビシンはよくいるそうです。ハクビシンって、なんて説明していいかわからないんですけど、そういう獣ってなんか見ると犬でもないな、猫でもないな、みたいな感じでちょっと違うんですよ。タヌキは見慣れてたんで、タヌキって分かったんですけど、テンとハクビシンは、あれは何だったんだろうって思って、後で検索して、これだって分かった動物です。で、どっちも、来ると鶏がすごい騒ぐんですね、わーって。なので、家からすぐ出て行って、傘とか持って、追い払うんです。で、一回天だったか、ハクビシンだったか、両方かな。たまたまお隣さん家のちょっとしたスペースがうちの目の前にあって、そこに入り込んじゃったんですね。で、出口がわからなくって、バタバタして、すごい怖い思いをしたみたいで、それ以降、現れなくなりました。だから、怖がらせるって大事だなって、その時ね、思いました。もう今は、うちは何も飼ってないので、そういうのは現れないですね。そうだ。ただ、鶏が、死んじゃった時に、庭に埋めたんですね。穴を掘って。で、多分上に10センチぐらいは土かけてると思うんですけど、埋めた次の日に掘り返されて亡くなってたんですよ。だから獣が来て多分取ってったんだと思うんです。ちょっとね、ゾッとしました。匂いがそんなにするんだって。鼻がいいんですよね。何が持ってったかわからないですけど。で、なので、その次に鶏が死んじゃった時は、埋めた後に上に、ブロック、こういう四角い重い石みたいな、そういうのを乗っけて、掘り返されないようにしました。なので、今言ったように、いいこととして、いいことも悪いこととも言えるかもしれないけど、田舎は人が少なくて、
自然が近くて、私はすごく好きですね。で、私、この前新宿に行った時、人にぶつかっちゃったんですね。であれは多分、本当に私前見ないで歩いてたので話しながら。で、私なんか新宿に行くと人にぶつかるんです。新宿に行くとってわけじゃないんですけど、2回連続でぶつかったので、あと、1回につき1回ぶつかったので、次からは周り見て歩こうと思ったんですけど、まあこの辺はさっき言ったようにあんまり人いないんですね。本当いいなと思います。で、あと、この前、高輪ゲートウェイシティという場所に行きました。それはこの前の日曜日のメインチャンネルで出してるんで、ぜひ見てほしいんですけど、まあ、都会なんですよ。サンダルのヒールがズボって入るような土なんかないです。そこで行ったビルの屋上が、屋上庭園になってたんですね。で、まあ木とかが生えてて、そこからその街を見下ろすというか街が見渡せたんですけど、高いビルがあって、まあタワーマンションなのかな、タワマンなのか、まあ、結構何十階建てもあるようなところに、こんなにたくさん人が住んでるんだなって思いながら見てたんですけど、私は、そういうのを見ながらも地に足のついた生活をしたいなってつい思っちゃうんです。ですね、地に足のついた生活っていうのは、普通は慣用句で使います。それは、堅実な生活ってことです。地に足がついてるから、浮ついてないわけですね。だから、ちゃんと、例えば贅沢しすぎないとか、とか遊びすぎないとか、ちゃんと仕事をするとか、そういうのが地に足のついた生活ですね。なんですけど、私としては、あまり高いところに住みたくないなっていう意味での、地に足のついた生活をしたいなと思いました。1階、まあ、高くて2階、私高いとこ嫌いなんですよ。だから、どんなに見晴らしが良くても、私高いとこ住みたくないなって思いました。あと、地震が怖いっていうのもありますね。まあ、それで言うなら、うちの家とか、この家もですけど、耐震基準っていうものができる前に建ってるんです。耐震基準は日本で何回かあった大きな地震で潰れてしまった家が多かったんですね。なので、潰れないように、この基準は絶対に、超えるようにしてくださいっていう耐震は、震度に耐える、揺れに耐えるっていう意味なんですけど、そういう基準を作ったんです。で、それより前に建ってるんですよね。ここも、私の住んでいる家も。だから、まあそういう意味では、最新の背の高いビルより、こっちの方が、ちょっとね、実は危ない可能性も十分あります。まあ、あとは、あんまりここが揺れないようにっていうふうに願うことですね。まあ、そんなわけでね、私は今住んでいるところに非常に満足してるんですが、住めば都という言葉があります。これはですね、都っていうのは都会の都っていう字で都って読むんですが、都っていうのはまあ言ってみれば都会というか、首都みたいなとこですね。京の都で京都ですっていう感じなので、その中心地になるようなところ。で、住めば都っていうのは、たとえ田舎でも、住んでみると、そこが、その都みたいにいい場所に感じられるっていう慣用句なんですね。だから、私今ここすごく好きって思っているのは、多分住めば都。まさにそれなんだと思います。だからもし私が何かの都合で、例えばどっか都会に住んでいたとします。そしたら多分そこのこと好きになって、住めば都、都会はいいわって言っている気がしないでもないです。まあね、そうじゃないこともありますけどね。あと、やっぱ人間関係も大事で、私、横浜に住んでた時、お隣さんが、うちと同じ三兄弟で、一番上がお姉ちゃん、弟。で、3学年ずつ離れてるっていう、そこまで一緒で、すごく仲良く一緒に子供たちも育ったんですね。
で、あの時は本当に良かったです。ただ、その人たちが私たちより先に家を建てて引っ越してしまったんですね。だからもううちも何の未練もなく、そうですね、そこからね、引っ越すことができました。そう、だから、そういう人間関係も大事ですよね。そういうのがあると、やっぱりそこを好きになるなと思います。皆さんの住んでいるところはどんなところですか？よかったらぜひコメントで教えてください。最後に私のサブスクリプションコースについて説明します。私は発音を良くするためのサブスクコースをやっています。そう、私昔中国語を習ってたことがあるんですが、ある時ですね、台湾でタクシーに乗って、一応その中国語でどこどこに行ってくださいって言ったんです。そしたら、日本語わからないって言われたんですね。で、ショックで私、それが。で、それ以来、もう中国語話すのやめようって思ったんですね。それって今思うと本当にバカだったわけです。そんなの通じるまで2回でも3回でも言えばいいのに、すぐ諦めて恥ずかしいって思ってしまった自分がいたんです。ただやっぱりその時私は発音に自信がなかったんです。全く。今もないです。なので、そういう人がね、いるんじゃないかなって思うんです。皆さんの中にも。発音に自信がなくて、自信を持って話せないっていう、そういう方のための、コースです。ただ、その動画が英語で説明している動画なんですね。なので、今年中には日本語で説明する動画を追加したいなと思っています。で、あとそこでは毎月1回発音チャレンジをしていて、皆さんの送ってくれた、録音を聞いて、それにフィードバックします。なので、そういうフィードバックが欲しいっていう人もぜひチェックしてみてください。概要欄にリンクがあります。で、今画面を見ている方は気づいたかもしれませんが、これからは、メンバーシップに入ってくださった方のお名前を最後に字幕で出します。なので、名前あるかなってぜひ見てみてください。最後に、ファンゲートさん、スーパーサンクスありがとうございました。で、スーパーサンクスも次回以降字幕で出させていただきますので、ぜひ皆さんチェックしてみてください。じゃあ今日も最後まで聞いてくれてありがとうございました。皆さん良い1週間をお過ごしください。また次の動画でお会いしましょう。